当たり前の話でいいよ。近頃は聞けないから、この世の寿命がどうとかより、昨日の晩ご飯とか、遠いところでばかり生きて、本当にご苦労様。頭と右手ばっかじゃなく、たまには腰も使ってさ。
ありがとうございました。